私たち令和新選組というのは2019年からですけれども、その前から私が単体でやってる時から、この外国人労働者、特に低賃金労働者、これの大量受け入れっていうのは絶対にやっちゃいけないっていうことの私は先頭に立ってきたつもりです。まず結論からなんですけど、外国人労働者の受け入れについて賛成か反対かっていうのを聞きたくて、というのもその最近日本人よりも安く働ける労働者、外国人の方が増えてると思うんですけど、ってなるとその日本人の労働者がどんどん淘汰されていってしまうと思っていて、その観点に関してちょっと賛成か反対かっていうのをお伺いしたいです。ご質問いただいた方ありがとうございます。外国人労働者が大量に入ってくる、しかもそれが低賃金で日本人よりも安い賃金で働くということになってしまえば、国内のこれ労働っていうのはおかしな状況になっちゃいますね。下手をすれば置き換わっていく、これ当然のことなんです。当たり前のことなんです。私たち令和新選組というのは2019年からですけれども、その前から私が単体でやってる時から、この外国人労働者、特に低賃金労働者、これの大量受け入れっていうのは絶対にやっちゃいけないっていうことの私は先頭に立ってきたつもりです。一方で2018年のことでしたか、自民党が技能実習生に関わる内容を変えてしまったんですね。よりこれは何だろうな、安くなるっていう状況を作っちゃった。でこれでどういう弊害が出るかってことですけれども、今ご心配されているようなことにもつながっていくってことなんです。2018年にそのような自民党が法改正をした時に、私は一人で牛歩したんです。バカみたいでしょ、一人で牛歩するって何の意味があるのって。意味があるんですよ。与野党は戦っているように見えるでしょ、自民党と野党は戦っているように見えるでしょ、でも見えるだけなんです。最後の最後まで体張ってでも止めるってことをやらないと国内がおかしくなっちゃうから。もちろんじゃなかったら立ってない、ここに命かけるってことだなってことですけど、中途半端な気持ちで立てるような仕事じゃないですよ。特に私たちみたいなものは大きな所帯、例えば自民党だったり立憲民主党から立候補しますっていう時に命なんてかけなくていい。一方で私たちみたいに国会の中の嘘だったりとか、もう周り敵しかいないですよ、はっきり言ったら。だって野党だからって擁護しませんもん。そう考えたとしたら、周りにはあいつら早く潰れればいいのになっていう人たちしかいない、永田町の中には。それでもやるんですよ。それでもやりたい、だからやってるんです。ぜひ一緒に日本を変えるために力貸していただきたいと思います。話戻りますね。その牛歩した理由っていうのは何かって言ったら、国内に安く流入させて国内で奴隷労働使いをしてきたのが実習生なんですよ。実際にこれは全てではないですけれども、法令違反を行ってたその事業所っていうのは7割超えてるんですね。何が言いたいかってことなんですけど、そういう働き方をさらに拡大するっていうのは両方にとって悲劇でしかないんです。そんなものを通そうとしている与党と、そしてそれをアシストしてしまっている民主党、この構図がバレるから、与党からも野党からもこれ罵声が飛ぶんです。誹謗中傷されるんです。で最後にこの牛歩やった時に、そのある意味で何でしょうね、これ移民法とも呼ばれたものですけれども、その時私牛歩やった時に、こういう訴えをしました。この法案に賛成する者は二度と保守と名乗るな、保守と名乗るな。官邸の下請け、経団連の下請け、竹中平蔵の下請け、この国に生きる人々を低賃金競争に巻き込むのか、世界中の低賃金競争に恥を知れ、二度と保守と名乗るな、保身と名乗れ、保身だってことを言ったんです。どうして保身か、安い労働力を大量に調達してほしい、そういう者たちのリクエストを受けて国内が混乱するような法改正を行い続ければ、そんなの絶対ダメな話ですから。あんたがやってるのは保守じゃなくて保身なんだ、自分の議員バッジ守りでだけだろっていう意味合いで言ったんですけれども、なかなかこの一人でやる牛歩っていうのもあまり何でしょうね、理解が得られない、あのバカ目立ちたいだけだろっていうふうに思われるってことですね。でもその中でも一人でも二人でも、一体あのバカが何を考えてやってんだ、あこの法律か、一体どんな問題点があるんだってことを気づいてもらうってことが重要なんです。だってこの国のオーナーみんなだから。国会の中で頑張ったとしてもやれることはあるけれど、多くの人々がおかしいって言わないと止まらないんですよ。なので力貸していただきたい。低賃金競争っていうものを激化させて、人の国の労働力を奪って、そして国内で奴隷扱いするっていうのはこれ非人道的でもあり、国内の労働環境を大破壊するものであるから絶対にやっちゃいけない、そういう筋ですね。はい、ありがとうございます。